それは日本の伝統。それは日本人の心。それは古から受け継ぎ未来へと手渡す日本の宝。神々が作りし厳かなる流麗な世界へ導か。神社百景グレースオブジャパン。山に海に町に信仰あるところに社は鎮座し我々を守り続けてきました。日本が誇る四季折々の美しき自然、幾千年大切にしてきた気高きまほろばへとご案内します。さあ心を鎮め、そよぐ風に、木々のざわめきに、波の音色に神々を感じましょう。いざ八百万の神々のもとへ。神社百景グレースオブジャパン。今回ご紹介するのは阿波の国一宮大朝彦神社。古来交通安全厄除けの神と信仰され、阿波の国淡路の国の総武砂神として崇められているお宮です。神の静まるお山、御前に仰ぐ霊峰、大朝山のふもとに本宮、頂上に奥宮が鎮座しています。当社の創建年代ははっきりとは分かっておりませんが、平安時代の初期、延喜5年西暦に直しますと、905年あたりから編纂されました延喜誌という儀式とか作法制度を詳細に書かれた書物でございます。そちらの方に神明帳というのがございまして、その中に載っている全国3100社余りございまして、そちらを式内社と言いまして、この阿波の国では50社が載ってまして、そのうちの3社が大社と言われまして、その中の1社が当大朝彦神社でございまして、約今から1100年前にはその徳島を代表するような大社であったと思われます。その神が住まうのは徳島県の東北端に位置する鳴門市。鳴門海峡を隔て淡路島につながる本州と結ぶ四国の東玄関です。海沿いは瀬戸内海国立公園に指定され、北に播磨灘、東に紀伊を望む景勝地。淡路島、徳島、和歌山に囲まれた海域は紀伊水道と呼ばれ、瀬戸内海へと続く重要な航路でした。そして鳴門海峡の代名詞的存在が多くの観光客を集める鳴門の渦潮。春と秋の大潮の時期は最も豪快な渦潮が出現する季節。直径が20メートルから30メートルにもなる世界最大級の渦潮が見られることもあるといいます。鳴門海峡は瀬戸内海と太平洋を結ぶ門。その門で轟音立てる渦潮、それが
鳴門という地名の由来になりました。そんな鳴門市は白装束で身を固めたお遍路さんで知られる四国88箇所霊場巡りの出発点。一番札所の霊山寺と二番札所の極楽寺が鎮座しています。そして鳴門市は遠い異国ドイツとゆかりが深い場所、大朝彦神社境内にもそれを示す場所が残っています。豊かな自然が数多く残る鳴門市、今回はそんな鳴門市に鎮座する大朝彦神社、そして大朝山頂上の奥宮峰神社へとご案内いたします。神社百景グレースオブジャパン、世界最大級の大きさを誇る鳴門の渦潮、淡路島と四国の狭い海峡を潮流が通過するときに激しい流れが生じ、穏やかな内海の流れとの境目に渦ができます。その上、鳴門海峡の海底は複雑な形をしているため、大小さまざまな渦潮が頻繁に発生します。ゴーゴーとうなりながら海面に現れる渦潮、迫力満点、大自然の神秘です。そんな渦潮を上から眺められる名所が、昭和60年に完成した鳴門海峡に架かる白く美しい吊り橋、大鳴門橋です。橋桁を利用した全長450メートルの海上遊歩道から45メートル下で渦巻く無数の渦潮を観察できます。壮大な光景です。そんな荒々しい鳴門海峡とは一変、陸からほど近い内海は湖のような穏やかさを見せます。沖合には釣り館と呼ばれる独特のイカダが数多く浮かびます。マダイをはじめチヌやスズキなど上質な魚が揚がる鳴門の海、種類も豊富で四季を通じて釣りが楽しめます。荒ぶる渦潮と静かな内海、鳴門の海は二つの顔を持っています。そんな鳴門海峡から南西へ、神社仏閣が集まる鳴門市大朝町に大朝彦神社は静まります。国道沿いに見事な山門が見えてきました。ここは一番さんの名で親しまれる四国88箇所霊場巡りの出発点、一番札所の霊山寺です。奈良時代に第45代聖武天皇直眼の道場として高僧行基が開基したと伝わる古刹、白装束に道行二人と書かれたお遍路さんで賑わっています。
神仏習合の時代、明治維新までは大旭彦神社の別当寺であったと伝わります。本堂には無数の灯籠が灯り、幻想的な雰囲気に包まれています。見上げれば躍動感のある龍の天井画、角度によって表情が変わるというこの絵は仏教思想の奥深さを感じさせます。そんな霊山寺から西へ1キロほど進むと、もう一つ札所があります。2番札所の極楽寺です。こちらのお寺も奈良時代に行基が開基した古刹、極楽浄土を模した美しい庭が広がります。